こんにちは。皆さんの耳が幸せになりますようにヘッピーニューイヤー韓国人パークです。今日はジョーバッチのウェビストを一緒にレビューしようと思います。実はジョーバッチっていうバンドよく知らなかったんですけれど申し訳ございません。今日 YouTube からおすすめされて検索してみたらすごいバンドじゃないかなって思ってレビューすることになりました。それでは行くわよーい。行きます。すごく美しい。だけど、ん？すごいですよね。あんな美しいな感じで。めっちゃ可愛いじゃないですか。でも、ストリングがめちゃくちゃ悲しく聞こえて、なんか、ゲップもあるし、なんか悲劇的なことをちょっと表せてるんじゃないかなって思ってます。おー。めっちゃ可愛いじゃん。すごいですよね。おはあんな、なんていう、悪魔の、あれがありますよね。あれ、パジャマでしょ？名前、もう題名、タイトルがメピストだから、あれをパジャマで聞いてるんじゃないかなって思ってます。可愛いですよね。あ、検索してみたら、このジョーバッチ、スタイリングとか、写真撮るとき、自分たちで全部スタイリングするんだって。と聞いてすごいじゃないかなって思いました。さっきの化粧もそうだし、おー素晴らしい。かわいい。今日は16時に入りでお願いします。大丈夫ですか？全然大丈夫だよ。かわいい。ブッチ今日もお疲れ様でした。お疲れ様。もうすぐ着きます。ん？なんか愛する人かな、恋人、恋人かな。かわいい。あの肌もめっちゃ綺麗ですよね。でもここでゲップ。急に男の声が聞こえてびっくりしました。あのジョーバッチっていうバンドは本名とか性別、年齢、国籍も全部秘密だって。すごいじゃないですか。あれで何の差別も何のことも表せなくて差別とかもできないようにすごい存在感あるんじゃないかなって思ってました。すごい。あーそうですね。あー今アイドルですね。この曲もあの推しの子、前レビューした夜遊びのアイドルみたいにアニメ推しの子のエンディングテーマソングで今韓国で本当話題になってますね。今韓国で推しの子がめちゃくちゃ人気でこの曲もジョーバッチさんも一緒に話題になりました。いきます。あーライブ終わってアイドルがファンと挨拶するシーンでしたよね。おお、あの表情すごい。あーここで推しや保石を憧れ、あーやっぱりアイドルのことをもうアイドルのファンとの感謝の気持ちを伝えるんですけれど、この今アブちゃんが演技してるアイドルはやっぱりめっちゃ頑張って練習してスターになったんですけれど、普通のスタンスっていうか本当に目つきもできるかできないかっていうこともあるんですけれど、でもステージに立ちたいことは一緒ですよね。アイドルの宿命だ。あとアブちゃんの演技が素晴らしいじゃないですか。めっちゃかわいくして、ここで目つきが急に変わってるのもすごいだと思います。おお。おお、かわいい。すごい、びっくりした。ここでノイズがボーンと聞こえて、本当にライブ場に行った感じで、すごい激しいアンプで聞いてる音が音源で使われてるの、アイディアがすごいですよね。ファンの声も聞こえるし。
今もう高い声、裏声と地声を混ぜて使ってるんですけど、裏声、高い声出してる時、イフェクターかけて、ちょっと声を変化してる感じで、なんかタイトルがメフィストだから、メフィストっていうのは、ファウストがもう自分がもっと若くなりたくて、全部メフィストと契約して若くなりましたっていう感じ。悪魔、メフィストっていう悪魔と契約して自分の夢を叶うっていう感じの話なんですけれど、あれで今高い声がメフィストで、地声がアブちゃんっていうか、行ったり来たりしながら歌ってるんじゃないかなって思われました。すげえ。おー、すげえ。おお、あの表情。怖くないですか？これ見て本当にアブちゃん演技とか表現力がめちゃくちゃうまいですよね。自分も韓国でミュージカルするとき、キンキブツっていうミュージカルで、あんな女性の役、エンジェルっていう役を演技してたんですけれど、あれでアブちゃんの性別はわからないんですけれど、自分は男であんな可愛い、こんな可愛ふりするのが本当に難しかったです。だから本当にもっとすごい方だなって思われました。あ、ここベースめっちゃいいです。ファンがステージの写真を見てる感じですね。もう今2番のバースは本当にアイドルの裏側というか、スターになることが暗いこともありますよね、もちろん。あれをちょっと直接歌詞で表現したんじゃないかなって思ってます。やっぱり YOASOBI のアイドルも、あのアイドルの裏側を表現したんじゃないですか。この曲もちょっと強いけど、あれとちょっと似てますよね。確かに舞台に立ってることで自分のことを表現することもあるんだけど、他のことを表現、自分じゃないと思う時もありますよね。あれでアイドルの宿命、もう舞台者、俳優のなんか宿命じゃないかなって、誰を生きたか忘れちゃった。あんな気持ちを表現してるんじゃないかなって思ってました。さっきの大ファンですよね。握手した。おお、何？やばい。事故だ、事故。さっき、なんか、もうハイタッチするときのファンが、アブちゃんを落ちたんですね。私の成長史、他のファンがアブチ気付けたやつが何言ってんだよ。ああ、さっきのファンと他のファンがツイッターで戦ってますよね。おお、の今表情は本当に悪魔になった感じですよね。なんかメフィストになった感じ。演技すごい。あんな可愛いことを演技しながら、あんな表情も、あんな表現もできるんだ。すごいですよね。星は砕けるほど光るって。今、もうメフィストと契約して悪魔になって、今、傷もできたし、でも、もっと輝けるよっていう感じ、ちょっと怖いですよね。でもめっちゃ素晴らしい表現だと思います。
これはファウストのことですよね。命をかけるかあげるから契約のことですよね。うん、これは悪魔メフィスト。僕も悪魔と自分がちょっと行ったり来たり、悪魔になったり自分になったりしてることを表現してるんじゃないかなって思ってます。痛いし、アブちゃん見てられない。サファイア、あ、宝石ですよね。こんなのブチじゃないよね、早く終わらせないと。どういうこと？さっきの戦ってくれたファンが早く終わらせないと、なんか怖いですね。お、さっきの星の子たちをよくお眠りなさい。ああ、やっぱり自分の痛みより星の子たち、ファンの応援があれば大丈夫だよっていうことですよね。なんで悲しく聞こえるかわからないけど、ブリッジでちゃんと言ってるんですよ。さあ星の子たちをよく狙いなさい。ん？何を？瞬きを許さないあなたたちならば。さっきのアブちゃんが痛いことを見たくないから終わらせないとっていうのが殺すのことだったな。やば。おお、怖っ。ああ、最後がの場面がちょっと怖かったので拍手が出ないんですけど、あ、もう素晴らしい、素晴らしい刺激が感じられました。あと最初は女王蜂のバンドを初めて知ることになったんですけれど、すごいですね。アブちゃんの演技、表現、歌の方法もすごいだし、めっちゃ声優みたいな声も聞こえるんですけれど、あれで演技まで本当上手くて素晴らしいなと思って、ビジュアルと声がちょっとゲップがあることも、本当最初からイントロからもう一番の バースでは本当にめっちゃ可愛い女性だって思ったんですけれど、声出してゲップが感じられて、あれも本当に衝撃だったんです。あれで最近なんかキュア文化とかいろんなことで差別が多いんですよね。でもジョボアチはあれを超えて一番先方でぶつかっていってるんじゃないかなって思って、素晴らしい、本当素晴らしいだと思いました。今日もたくさんのいい勉強になりました。これからも皆さんの耳が幸せになりますように、もっと頑張るので、登録といいねとアラーム設定よろしくお願いします。それでは今日はここまでしようと思います。皆さんハッピーニューイエーイ。もう全部見ちゃったんですか？スキップとかしなくて？そしたらこれとこれも見てください。